もう2年か。船大渦に。うん。モンキー・D・ルフィは幼い頃からの夢である海賊王になるため一人旅に出る。だが航海中、突然の大渦に飲み込まれてしまうのだった。込んで油売ってんのか。違います、この大きな酒樽を運ぼうと思って。俺たちが回復してやるや。喉渇いてたんだ。そんな、アルビタ様に知られたら殺されちゃいます。てめえが黙ってりゃ済むことだなあ、コビー。はい、そうですね。結構重いぜ。たまんねえ。そう、がっつくなって今叩き割ってやっからよ。うん、いや、おりゃー、よく寝たな。誰だお前ら。お前こそ誰だ。俺はモンキー・D・ルフィ、よろしく。お前に勝てる。行け、ガルガンの王。行け、ガルガンのガトリング。海賊王に俺はなる。
って見つからないかもしれませんね。僕、コビーって言います、ルフィさん。ですよね。この船に小舟とかはないのかな。俺の船、大渦に飲まれちゃってさ。ルフィさんはそこまでして海に出て何をするんですか。俺は海賊王になる。海賊王に？無理です！無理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 ！絶対無理！この大海賊時代の頂点に立つなんてできるわけないですよ！無理無理！できるかどうかじゃない。海賊王になるって俺が決めたんだから、そのために戦って死ぬなら別にいい。考えたこともなかったです。僕にもやれるでしょうか。僕でも海軍に入れるでしょうか。海軍？そうです、悪い奴を取り締まるのが僕の夢なんです。小さい頃からの夢なんです。やれるでしょうか。そんなの知らねえよ。やります。このまま雑用で一生を終えるくらいならここを抜け出してアルビラを捕まえてやるんです。そんな奴を仲間にして誰を捕まえるんだって？コビー。ふっ、海賊狩りのゾロじゃなさそうだね。誰だこのごっついおばさん。やれ！お前に勝てる。黒ずきんに腹巻き、あれがロロノアゾロ。あの名はほどけば簡単に逃がせるな。バカなこと言わないでください。あんなやつ逃がしたらどうなるか。ルフィさんだって殺そうとしますよ、きっと。大丈夫、俺強いから。もう、おいお前ら、目障りだ。失せろ。お腹すいたでしょ？初めてだけど。腹なんか減っちゃいね。意外と元気じゃないか。ああ、お貴様。しかししぶとく。ま、あとと。それ。ゾロって。違うよ。あれからさ。でもヘルメット。
そう。腹減った。俺たち全員にタダで食わせろ。おい、早く酒持ってこい。もたもたしてんじゃねえぞ、俺。早くしろ。ああ、そうそう。ここのところ退屈だから、明日ゾロを処刑することにしたぜ。みんな楽しみに待ってる。お前に勝てる。行け。ゴムゴムのガソリンだ。なんだよお前は。ドキさん、やめてください。こいつクズだ。殴りやがったな。俺はボガン大佐の息子だぞ。それがどうした。親父に言いつけて死刑にしてやる。お前がかかってこいよ。ルフィさん、落ち着いて。海軍を敵に回す気ですか。決めたぞ。俺はゾロを仲間にする。さっさと始めようぜ。逃げてください、ゾロさん。やめろ。俺は逃げるわけにはいかねえんだ。あと10日は。あなたは明日処刑されるんですよ。ヘルメッポは初めからあなたとの約束を守る気なんてなかったんだ。だからルフィさんは怒ってヘルメッポを殴ったんです。あいつが。そこまでだ。俺様への反逆の罪でお前たち二人を今この場で処刑する。面白いことをやってくれるじゃねえか。おめえたち、あの麦わら小僧と三人でクーデターでも起こそうってのか。俺はずっと一人で戦ってきた。兵隊を取り巻きに威張り腐ってるおめえとは違ってな。ロロノアゾロ、この俺を甘く見るなよ。貴様の強さなどこの俺の権力の前ではカス同然だ。構えろ。ディー帰還。だから言ったろ、俺は強いって。てめえ一体何者だ。俺はモンキー・ディ・ルフィ、海賊王になる男だ。海賊には世界一の剣豪。何ぼさっとしてやがる。と、勝て、ルフィ。行くぞ。さてと、鬼くい。邪魔だ。おら。そうです。行け。行くぞ。
反逆者はどこだ。俺に逆らうな。強い者が勝つ。一旦に良い。シッコンソン。行くぞ。オラ邪魔だ。鬼切り。よし、敵はこっちだ。海兵に感謝される海賊なんて聞いたことねえよ。また会おうな、コビ。ルフィさん。全員敬礼。じゃあな。いい友達を持ったな。はい。